番組は三菱火星、三菱商事、三菱自動車、三菱重工の提供でお送りします。イタリアはローマのオリンピックスタジアムです。現在サッカーの世界チャンピオンのアルゼンチンがヨーロッパツアーを行いましたが、その第2戦、今週は対イタリアのゲームをご覧いただきます。解説はおなじみの日本サッカー協会の岡野慎一郎さんです。素晴らしいスタジアムですね。そうですね、私行ったことありますがね、はい、本当に綺麗なスタジアムですね。裏側が山になってましてね、はい、見えないけど山の上で随分見てるはずですよ。そうですか。ポルトガル、ポーレンさんを中心にして、両チームのキャプテンによりますコイントスが行われました。6番のダニエル・パサレラ、イタリアはキャプテンのディーノ・ゾフであります。これがイタリアベンチ。それにしましても思い返しますと、岡野さん、この両チーム6月10日のワールドカップの1次リーグだったと思いますが、対戦しまして、イタリアが唯一世界チャンピオンのアルゼンチンに土をつけましたね。そうですね、もう1年前になりますがね。そうですね、その時のスコアは1対の唯一の敗戦であったわけですから、アルゼンチンにすれば雪辱戦ということになりますか。特に今度は相手のホームに乗り込んでですがね、そうですね、やはり勝ちたいでしょうね。はい、それでは早速イタリアのイレブンからご紹介をしてまいります。ゴールキーパーはゾフ、2番がジェンティーレ、3番カブリーニ、4番オリアリ、5番がコロバティ、6番がシレア、7番カウジオ、8番がタルデリ、9番ロッシ、10番がアントニオーニ、11番がベッテガです。一方のアルゼンチン、ゴールキーパーはフィジョール、2番がビジャベルデ、3番がタランティーニ、4番がオルギン、5番がガジェゴ、6番パサレラ、7番がオウセマン、8番がバルバス、9番がルーペ、10番が注目の18歳のマラドーナ、11番がバレンシアです。メロッティ監督は若い選手、8番のバルバス、それと10番のマラドーナを使いましたね。そうですね、ケンペスやなんか他のクラブでやってますからね、はい、外国のクラブとの契約の仕方によっては出られない場合がありますのでね、はい、そうしますとこのゲームでは8番のバルバス、それから10番のマラドーナ、やはりこのヨーロッパツアーの中でメロッティのメガネにどの程度かなうかということでは非常に重要なゲームですね。国際試合でね、そういう若い選手、はい、経験積んできませんと伸びませんのでね、はい、素質のある選手、やはりこれはいいぞと思ったらどんどん使うでしょうね。はい、このアルゼンチンチームについては世界の多くのサッカー記者がですね、いろいろな形容をしているんですが、フランスの記者の表によると、スーパーソニック、超音速だと言っているんですが、やはり非常に攻撃的なチームと見ていいんですか。さあちょっとわからないですね、まだ やってませんからね、このメンバーではね、はい、ですから見ないとわからないですね。はい、右へボールが出ました、ルーケ、3番のカブリーニです。一旦後ろに戻します。個人技はもちろん両チームとも非常に高いものを持っています。11番のバレンシア、スーッと10番のマラドーナが行きました。そのマラドーナのすぐ先へボールが出ましたがね、立ち上がりを見てますとだいぶ両チームの選手ともエキサイトしてますね。そうですね、闘志なかなか溢れたゲームと言えるでしょうね。オリアリーでしょうか。11番のベッテガ、アントニオンです。あ、アントニオンですね、はい、まずは最初のシュート、イタリアです。非常に右へ流します。5番のガジェゴ、縦へ通してオースマン、アントニオン、相変わらずパサレラいい感じで出てきます ですね。キャプテンです。ドリブルからスルーパス、自分で狙ったですね。そうですね、はい、はい、バックラインを越えていきましたがダメ、フィニッシュはできませんでした。キーパーのディーノ・ゾフ、183cm、78kg、 37歳のベテランキーパーです。3番はカブリーニ、うまいですね、これら辺のワンツーは実にうまいですね。
一見簡単のように見えますがね、はい、相手の一番苦しいところ入ってきますが、はい、これがマラドーナ。あまり大きい選手じゃないですが ね、 いいところで出しますね、はい、周りが見えてます。最後はバレンシアですが、これ笛が鳴りました。マラドーナのパスですね、はい、165センチのマラドーナ。2番のジェンティーレが押したんでしょうかね。なんか自分でつまずいてるのもちょっと見えますが ね、 ね、 ね、怖いですね。だけど、はい、オルビンです。その向こうにオーセマンがいますが、カウジオが出たり入ったりしてますがね。オルギンです。シュート、アウト。際どいとこでした。いいカーブが来ましたね、はい、フリーキックからアルゼンチンのシュートです。このオルギンという人もなかなか攻撃的なバックです。もう少しカーブがかかったら、岡野さん、これネットに入ってますね。際どいところでした。ポストに当たってるんですかね。当たってるんでしょうかね。際どいところです。左側にブルーのユニフォームのイタリア、右にアルゼンチン。最後はイタリアの選手に当たったようです。オルギンのスローイン。オリアリー、ユアタカート。随分大きな声が聞こえましたね。そうです ね、 ね、オリアリーという声が聞きましたがね、はい、ベンチの指示かもしれません。前方ルックアップから中央へ一旦叩いて戻す。さらに右へ展開。追っているのはオルギン。引っかかりました。目まぐるしい展開です。いやー激しい。アルゼンチンボール。ガジェゴ右に叩いて、この辺りはもうかなり局地的には潰し合いが激しいです。手はなりません。イタリアの速攻です。3番のカブリーンか。素晴らしいロングパスが出ました。かわしてシュート。おっとゴール。バレンシアでしょうか。フィニッシュ。ボールはルーケが持っています。今のも本当に岡田さんおっしゃったようにパサレロのパスから始まったんですね。そうですね。ここでタックルして出て、はい、そのままかわしてスルーパスですね、裏側に、はい、ここでバレンシアですね、はい、バック翻弄されてますね、右左とね。そしてキーパーが出てきた、はい、ゾフ足に当たりましたがね、これはもうどうしようもないでしょうね。最後コロバティが飛び込みましたがダメです。ルーケの喜びよう。先制の1点もアルゼンチンが取りました。1対0です。パオロ・ロシ右に叩きますが少し球足が長い。ロデリー、先ほどビデオテープでご覧いただいたように6月10日ワールドカップの本大会ではアルゼンチン1対0とベッテガのシュートによりまして、ワンゴールによりまして1対0と敗れています。先制点をまず奪いました。このゲームは1979年5月26日ローマのオリンピックスタジアムで行われました。先ほどのアルゼンチンのフリーキックと逆の位置ですね。はい、あ、そうですね。イタリアがフリーキックを得ましたね、はい、
10番がマラドーナ、165センチと小柄です。大声援ですね、チャンスですからね。そうですね、体の位置を修正します。レフリーのポーレンさん、ポルトガル、シュート壁に当たりました。これからです。高いロビングですが笛ですね。あ、笛が鳴ったようです。あ、イタリアのフリーキックですか。そうですね、そうですね。7番のフランク・カウジオ、非常に鋭い攻撃力を持っているプレイヤーです。ロビン、もう一回、まだある、トラップしてシュート、アウト、ダメだ。リフティングからの最後フィニッシュ。11番はロベルト・ベッテが、なかなか楽しいプレーでしたね、ゴール前でね、ちょっと胸で浮かして、はい、そのままもう一本浮かしたシュートですがね、はい、笛は長いですね、はい、ちょっとグストラクション気味ではありましたがね、はい、濃いと取らなかったんでしょうね。前半の7分アルゼンチンはバレンシアのシュートによりまして1点取っています。アシストはパサレラ、タランティーニからパサレラ、これもなりませんね。今のは反則じゃないですね、はい、むしろ、はい、あのロッシーの方の反則ですよね、はい、ここまでご覧になってアルゼンチンチームいかがですか。なかなかやっぱり細かいテクニックさすがですしね、はい、まあ、点を取ったときは速攻からですがね、はい、守備も強固ですね。ジェンティーレ、カウジオです。独特の球さばきですがオフサイドですね。オフサイドですかね、はい、ルーケがイタリアのプレイヤーに近づいていますが、ジェンティーレですね、当然はなんか肘がぶつかったというようなこと、そうでしょうかね、ルーケの方が言ってますね、はい、ジェンティーレ、ここです。あー、すれ違いざまに何か、はい、バレンシアがぶつかった。あ、そうですね、大丈夫のようです。アントニオーニとカウジオが何か相談をしていましたが、こういう場合にあのサインプレーがある場合があるんですか。まあありますね、サインということはないですがね、お互いの話し合いでありますからね、はいはい、いくつかサインを作るところもありますね、それはそのチームのいろいろ考え方ですね、はい、激しくロベルト・ベッテルがボールを追いましたがゴールラインを割っています。やはりこうやって見ますと逆にアルゼンチン若いバルバスとマラドーナは目立たないですね、やっぱり ね、チームの中心はやっぱりなんといってもベテランですね、はい、今のところって見てますとね、はい、このパサレラでありルーケもなかなかよく動いてますね、はい、マラドーナ、これからこの人がどう動きますか。左いいパスが出ました、あとオフサイドかな、ノーホイッスルのようです。オフサイドですね、あ、オフサイドですね、はい、この位置がオフサイドです。バレンシアがちょっとちょっかいを出しました。イタリアのフリーキック、いいパスです。カウジオ、カウジオ中を見て、いやセンタリングだがキーパーのフィジョールが取りました。
ガジェコとオルギンです。左へ出てマラドーナがボールを追いましたがダメ。イタリアのバック陣はやはり大きくて非常に強固ですね。そうですね、いいとこ取ったですね、はい、ちょっとコントロールミスした、はい、最初のタッチは良かったんですがね、次のボールであれやっぱり地面にスッと落としてないと今みたいにもう寄せられると次の展開ができませんね、はい、ダニエル・パサレラ、ゆっくり戻します。タランティーニからさらに右へ展開、ああ読まれてましたね、読まれてました。今のは完全にコース空いてるコースが少しかなかったですけどね、はい、もうイタリアのバックが読んでますね。アントニオニから右へ出て2番のジェンティーレ、そしてフランク・カウジオ、さらに縦へ叩きます。8番のタルデリ、戻す、カウジオ、フランク・カウジオ、アート、パサレラでしょうか。そうですね、はい、しかしカウジオのボール扱いというのも綺麗ですね、完全に今のは体を抑えに行きましたね、はい、アイクロス、リバウンドシュート、入りません。非常によく動きましたね、今のは素晴らしいキーパーのプレーでしたがね、フリーキックのもう一度見てください。ここで一遍出てるんですよキーパーがね、はい、それだけにね次のプレー見事でしたね。ベッテがですか、ここでパンチはミスですがね、はい、このボールに対して一遍動いたキーパーのフィジョールが反応してますからね、はい、コーナーキックからです。おっと出てませんね、ボールが出てなければ構いません ね、しかしイタリアの攻めもすごいですね、この辺りは、はい、迫力があります。ダニエル・バレンシア、こちら側タッチです。この時間はイタリアの攻めが勝っています。スローインはジェンティーレ、ホームのイタリア、ローマのオリンピックスタジアムです。いいプレーでした、ロッシュ、すごい突っ込みのルーケですね、ルーケですね、すごい突っ込みです。レオポルド・ルーケの素晴らしい突進でした。現在まであのイタリアチームの10番を、あや9番をつけているロッシはいかがですか。やはりうまいですね。そうですか、はい、おカウジオの背中越し、ホルケ・オルギンです。イタリアの攻め、パオロ・ロッシ、アルゼンチンの速攻です。ドリブルの力はすごいですね、まあ、両方ともドリブルに関してはきちっとしたものを持ってますから ねゴール簡単には取られないですね、はい、タルデリから7番のフランク・カウジオ、チップキックですね、オフサイドですね、もうほんのわずかですよ ねロッシが前でしたですね、はい、タランティーニからキーパーのフィジョールにボールが戻りましたが、ロッシですからね、あの中がオフサイドですね、なるほど、はい、相手を引きつけてパスを叩いてのワンツーですが通りません。両チームともに早い展開です。グラウンダーのパス、うまく通っています。ああ、惜しい、アルゼンチンの守備なかなか硬いですね、はい、ああいう攻めに出た後ね、はい、こういう速攻が怖いと思いますがね。ああ、なるほどね、うん、やっぱりまだドリブルなんか見てると10番のマラドーナ上手いですがね、はい、やはりまだちょっと対人相手に対するいろいろな持ち方みたいのがまだでしょうね。ある素質はすごいですね、はい、あーと惜しい、際どい、もう一度見てください。10番のアントニオニですね、ここで外側からボレーで折り返しといてロッシに狙わせますがね、
かしイタリアチームも本当にスタンがありますね、こう見ていきますとね、うまいですよやっぱりみんな、こういうパスの正確さ、はい、ドリブルのうまさ、はい、要するにバランスの取れたプレイヤーということですね、はい、基本的なものが全部バランスが取れて持っているということですね、はい、9番はルーケ、6番のシレア、タッチラインを割っています。このゲームの前に5月22日でしたが、アルゼンチンはベルンで FIFA 創立75周年記念をオランダと戦ったわけですね。そうですね、FIFA が75周年迎えましてね、はい、実は FIFA の建物も全部新しく建て替えましてね。あ、そうですか、はい、そういうことで、まあ、75年の記念をやったわけです、はい、それの一つの、まあ、今日を添えるという意味で、はいはい、ワールドカップのこの前の大会の決勝を再現しようということで、はい、アルゼンチンが呼ばれたわけですね、はい、そしてそれを機会にアルゼンチンは、まあ、ヨーロッパツアーを行ってアメリカまで足を伸ばしたわけですね。はい、そうですね。そのアメリカのコスモスと戦った模様はまた皆様にご紹介をする予定です。カウジオです。この人も代表チームの第一線長いですね、今イタリアチームの中心でしょうね。そうですね、はい、ゲーム組み立て、はい、全て彼が中心でやってる感じがしますね、はい、アントニオニーもその役なんですがね、はい、ちょっとやっぱりカウジオの方が一つずぶといと言いますかね、はい、ある精神的な強さを持ってる感じがします ね、 そうですね。やはりこういう試合になりますとね、そういった精神的なものっていうのは技術、体力、そういうものにプラスアルファでどうしても出てきますね、はい、大舞台で思ったことがやれるかやれないかっていうのはね、はい、まあ、野球なんかでもよくマウンド上がるとダメで、ブルペンでは非常にいいというピッチャーがいるそうですが ね、はい、すね、サッカーでも同じですね、はい、持ってる技術がもう試合でフルに発揮する、あるいはそれ以上のものが出せる選手と、練習ではうまいんだけどなという選手がいますね、はい、ドリブルです。11番のロベルト・ベッテが、しかしフォワードのディフェンスという面でも素晴らしいですね、はい、最初のチェックは必ず第一線の選手が行います。今のような場合、例えば守備に入る時などというのはボールに一番近い選手が行くんですか。そうですね、はあ、そこら辺があの逆に言うとサッカーという競技のね、はい、非常にその弾力のある守備というものの重要性なんですね、はい、なんかマンツーマン一人が一人を決めるとね、もうそれしか追っかけないという意味では実は困るんですね、そうしますと瞬間相手にすぐボールが渡った場合にはまず一番近い人が行って少しずれる場合がありますね。それは修正するわけですか。最初に行った人が簡単にですから飛び込んじゃ困るんですね。要するに時間稼ぎということも非常に大事ですね、はい、自分が行ってそこでもって何とか多少時間を稼いでおいて、その間にそのマークのズレを味方がそれぞれ修正していくと、はい、ですから大事なことはそういう時間ということを頭の中に計算に入れてないといけないんですね、はい、状況も考えずに闇雲に飛び込んでいってはいけないわけですね。そうです。そうしたマークのズレ、あるいはマーキングということもこの中に現れますか。素晴らしいクリアでした。イタリア押し込んでますね。押し込んでましたね。非常に高い技術のドリブル。戻します。オリオリンが戻してクロスが入る。ベッテが落としてもう一回シュート。いやー、綺麗な形だったんですがダメです。サイド狙います。クロスが入る。ちょっと深いかな。ホイッスル。いやー、いい場面でした。イタリアが攻めの形を随分作りましたね、いろいろな形で狙ってきましたよね。最後は何かオフサイドがあったんでしょうか。まあ、その前に見てみましょう。ここで落としたのをそのままかと思ったらさらに落としてアントニオに狙わせましたよね。これはもうバックの捨て身のタックルでしたね。今のがゴールに吸い込まれていたら本当に綺麗な形です ね、 ね、なかなかアルゼンチンそうはさせません。
攻守に効いています。キャプテンのパサレラ、11番のバレンシア、ガジェゴンがなんかヒールキックのような形でボールを出しました。ホイッスル、ゲームになってるんですね。なってますね、うん、あ、激しく注意をしました。レフリーのコーレン、6番はダニエル・パサレラ。イタリアホームで負けたくないですからね。そうですよね、まあ、アルゼンチンにすればホームで負けてるわけですからね、その節約を期したいところです。オルギンも非常に攻撃的ですね、この人も。そうですよ、これはもうあの攻めにどんどん出てきますからね、そうですね、はい、このゲームではあれですね、アルゼンチンの方は3番ガランティーニも攻めに出ますしね、はい、むしろ1番出てかないのが2番とあとは5番ですね、ガジェゴが割と引き気味で守っているという感じですね、はい、4番オレアリ、3番のカブリーニがアート、激しいタックルでした。非常に激しいゲームです。タルデリ、一瞬だけど今ボールもらうの遅れたですね、ちょっと集中が8番のタルデリかけてましたね、はい、今はフエの数が増えてきました。アントニオに、しかしこうした国際試合というのは本当にあの両チームの代表たちによりますその精神集中がグラウンドにこう火花が散っているように見えますね。そうですね、まあ、そこら辺が一つの大きな勝負どころでもありますからね、はい、シュート、あーっと、おい、うまかったですね、すごいですね、喜びます。出すのが高いバッターでしたね、相手の来るのを一人ポーンと浮かして抜いたですよ、はい、そして相手を抜いたその浮いて落ちてくるボールをそのまま右足でボレーですからね、はい、ああいう形でもってボールの真下からそこを逆に叩きますとね、ドライバーこれ浮かしますよポーンとね、はい、そして頭越しですね、はい、そしてこれをボレーですね、ドーンとボールが逆回転して落ちるんですね、こういうのは実に見事な点でしたね、そうですね、はい、スローインからです、もう一度見てください、実に見事です、いかにもカウジオらしい見事なゲット、これで得点は1対1のタイスコアです。ゲームの方は前半も残り時間があと5分ぐらいです。しかし先ほどのカウジオが得点を取った後で飛び上がってカメラマンを飛び越えて本当に嬉しそうでしたねそうですね、日が落ちてライトが入ってきましたね、はい、現在のところ得点は1対1です。まず7分にアルゼンチンがバレンシアのゴールで先制すれば26分フランク・カウジオ見事なゴールを決めまして1対1。パオロ・ロッシ、うまくスルーパスが通ったかな、チャンスになるか、あっと、惜しかったですね、あそこはね、最初も必ず帰ってくるコースなんでね、はい、ディオールもよく読んでましたね、はい、これはマラドーナスルーパス、あっとどうか、マラドーナってのは左利きですね、はい、そうですね、全部ボールを左出してプレーしますね、はい、中盤は難しいけどトップの2列目にいたらなかなかいいプレーしますね、はあはあ、それにしましてもイタリアのディフェンダーの足も岡田さん速いですね、ですからねやっぱり今のサッカーってのはスピードがないと難しいと思いますね、はあ、イタリアの、まあ、トップの選手ももちろんなんですが相手との間に1メートルぐらいありますもうぐーっとあっという間に詰めますね、
まあ、こういうナショナルチームレベルでつまり国際試合を考えた時にはね、はい、やはりスピードのある選手というものを基本にして組み立てていきませんとね、はい、これからは難しいでしょうね。アントニオにのフリーキックゴール前です。ん、ホイッスルですね。足が出たんですが、ポイントを修正します。マラドーナ、この形が多いですね。そうですね、そういう形というよりもね、はい、2列目からパスを出すタイプですよね、今のところ見てますとね、はい、少なくともこのチームではそういう仕事をやらされてますね、はい、左足から出るパスはなかなか怖いですね、はい、いいもの持ってますね、はい、こういうのが18歳なんかっていうと本当かなわないですね。そうですね。アルゼンチンのユースの代表選手でもあります。8番のバルバスもユースの代表。得点を取ったカウジオ、これはどうだ、パンチ、安全地帯へボールは大きく飛び出しました。パスが正確ですね。正確ですね。カブリーンが戻します。前方ルックアップからどちらに出しますか。左のオープンです。簡単に言うとですから、サッカーってやっぱりパスとドリブルの組み合わせですからね、はい、その両方がきちんとできなきゃやっぱりいい試合ができないですね、はい、そしてそれが早くて正確でという中で展開されればいいわけですね。そうです。あとは読みですね、はい、頭の方ですね、はい、読みの問題ですね、はい、サッカーの中でブレインという頭脳という要素が非常に大きな要素になっているわけなんですが、8番のマルコ・タルデリ29歳、手首が痛いそうですね、痛いようですね、ですね、はい、ものすごい回収ですね、まあ、ここ大体10万入るんですかね、はい、すごい回収ですね。クラウディオ・チェンティーレ、スローインから速い展開です。ダイレクト、うん、ね、ドリブルやるかと思うと今のようにパパーンとダイレクトで突破狙いますし ね、 そ, うすね、そういう変化の中に相手としてはやはり非常な戸惑いが出てくるわけですね、はい、守備の。いわゆるサッカーはその意外性の楽しさだと言いますが、もう今のは3人ぐらいの選手を経由しましたが、よしこうやってポンポンと一つのリズムの中で入ってくるとみんなそう読んでるわけですね。そうですね、それが、まあ、いわゆるチームプレーになるわけですね、はい、逆に守る方にすればそれがどうしようもない、そして結果にもつながってくるわけです。そうした突破のための読み、突破されることを防ぐ読み、どう出ますか。あーっと抑えたぞ、抑えましたがね、ペナルティー、抑えましたね、最後の突破のところは完全に抑えていたように見えました。ああマラドーナでしょうか、レフリーに抗議しています。ああパサレラも来てますね、ゾフが来ました。もう一度見てください、ちょっと微妙なプレーではありましたよ、はい、ここです、掴みかかったようにも見えたんですが、もう一度戻してもう一回見てください。シリアでしょうかね、あ何かお母さん左の腕、掴んでもいますね、逆に言うと掴まれたと同時に自分から転んだという感じもありますね。なるほど、はい、掴んだ位置はペナルティエリアの外だったですかね、はい、ギリギリのところですがね、レフリーは取りません。これはどういう判定なんでしょうかね、レフリーボールでしょうか。いや、そうじゃないですね、違いますね、はい、レフリーに対して抗議をしたそこの位置でもって必死にして行為ということで、なるほど、反則取ってるわけですね、はい、危なくなったですね、すごい、両方が足を上げましたね、今は両方ですよ、はい、空中の飛び蹴りのような格好になりました。両方が足上げますね、あそうですね、はい、オリアリーですね、飛び込んでったのは。アルゼンチンの方は誰でしょう、あまだ倒れてます、激しくなりました。
アルゼンチンとイタリア、前半ももうほとんど時間がありません。あ、トレーナーが出ましたね。しかし水飲んでますね。そうですね。立ち上がったようです。ビジャベルデーでしょうかね。そうですね、そうですね、2番の選手です。もうほとんど時間はありません。アルゼンチンのフリーキックです。ああ、この時にホイッスルですね。そうですね、はい、ハーフタイムですね。いかがですか前半。いや、見応えありますね、はい、こういう試合本当に見せてもこれがサッカーだという感じがしますよ。そうですね、はい、本当に激しいゲームでしたが、素晴らしいゲーム展開の中で得点は1対1のタイスコアでした。解説は日本サッカー協会の岡野慎一郎さんでした。ありがとうございました。どうも。それでは来週の後半をどうぞお楽しみに。さよなら。アルゼンチン代表チームのヨーロッパツアー第2戦、アルゼンチンとイタリアのゲーム、今週は後半に入ります。解説は日本サッカー協会の岡野慎一郎さんです。前半を終了しまして1対1ですが、本当に激しいいいゲームでしたね。楽しいゲームですね。本当にそういう意味では両国ともに現在世界のトップクラス、そしてトップにいるプレイヤーたちが素晴らしいゲームを展開しました。前半の得点は後ほどご紹介いたします。それではまずホームのイタリアのイレブンです。ゴールキーパーはディノ・ゾフ、2番がジェンティーレ、3番がカブリーニ、4番オリアリ、5番がコロバティ、6番がシレア、7番が同点ゴールを叩き込みましたカウジオ、8番がタルデリ、9番ロッシ、10番はアントニオーニ、11番がベッテガです。一方のアルゼンチン、キーパーはフィジョール、2番がビジャベルデ、3番がタランティーン、4番がオルギン、5番がガジェゴ、6番がキャプテンのパサレラ、7番がオーセマン、8番がバルバス、9番がルーケ、10番がマラドーナ、11番がバレンシアです。先制ゴールを入れました。ローマのオリンピックスタジアム、5月26日に行われたゲームであります。レフリーはポルトガルのポーレンさん。左にアルゼンチン、右にイタリアです。長い距離のボールは出しません。さて、それではここで前半の得点をご覧いただきます。7分でした。キャプテンのパサレラが素晴らしいプレーを見せました。体当たりですよね、しかもいいタックルして、すぐ起き上がって、ね、とにいいパス出しましたね、はい、バレンシアです。まあこれはゾフも検討して体に当てたんですが、無情にもゴールに入りました。クロバティがボールを追ってネットにスパイクシューズを引っ掛けましたね。なんとかクリアしようとしましたが、もう遅かったですね、はい、このプレーです。このパスが実に見事でした ね、 そうですね。ダニエル・バレンシア、6番のシュレアをかわします。翻弄されてますね、ここでスフィンシュ、左のももですか。そうです、右のももですね。あ、そうですね、はい、右のももです。これが前半の7分でした。先週もお伝えしましたが、このアルゼンチン、イタリアは去年のワールドカップで対戦しまして、その時にはイタリアがアルゼンチンに土をつけています。これです、同点ゴール。これは実に綺麗なゴールです。このカウジオが今まで国際試合でたくさん点を取ったんでしょうが、その中でも印象に残るゲーム、ポイントでしょうね。この浮かしてのね、はい、ボールさばき、そのまままたボレーでね、はい、いいドライブがかったです ですね。もうフィジョールどうしようもないですね、前半の得点をご覧いただきました。1対1、1対1になりましたから30分過ぎですね。岡田さん、本当に激しくなりましたね。ちょっと荒れましたね、そうですね。アルゼンチンにとりましては本大会唯一の敗戦を喫したチームであります。雪辱戦、思い返しますと
ワールドカップの時には共に勝ち点4ずつを挙げていた1次リーグの最終ゲームでありましたが、ベノサイレスに残るかあるいは地方に行くかというゲームでありました。確かロサリオでしたかね。そうですね、はい、挙げたチームはロサリオで2次リーグでね、はい、チラッと見ました。マラドーナ、11番のバレンシアがスーッと行った。ルーカの股間を縫いまして、今度はボールはイタリア、ベッテが左へサイドにいいボールが出ました。ファブリーニですね、バックが、はい、アントニオに浮き球を送りましたがカットされています。前半よりイタリア見ますとね、はい、あの密着マークが多くなりましたね。そうですか、はい、割と早めから、ね、当たってきますよ、はい、ガジェコからマラドーナ、持たせなくなったですね。あーはーはー、こういうところでもどんどん当たりますね。ぴったり体をつけるわけですね、はい、7番のオーセマン、オーセマンもうまいですね。この人マラドーナ、左へ入ってホイッスルです。タランティーンですね、はい、いい攻撃的な選手です。タランティーン、左のオープンへ、ポイントを少し下げます。地域を下げました。アルゼンチンボールのスローイン、奪われました。いい攻撃です。4番のオリアリ、左サイドに出しました。カブリーニ早いですね、カブリーニも、しかしね、最後がちょっとね、はい、やはりラストパスをもうちょっと丁寧に出さないといけませんね、はい、展開は非常にいい形で流れましたね。まず4番のオリアリーです。そして3番のアントニオ・カブリーニ、20歳です。腰が回らなかったですね。8番のバルバス、この人も若いプレイヤーです。新鋭の代表選手、右のタッチライン沿いドリブルに入りました。アルゼンチンチャンスかな、あっとオフサイドですね、はい、オーセマンですか。今、はい、そうですね、大体トップに、ね、ルーキーが残ってますがね、はい、それ以外にオーセマンかバレンシアかどちらかが残るんですね、はい、そして2人残しておくのが見てますとこのチームのアルゼンチンの方の作戦ですね。あーはー、同点ゴールを入れている7番のフランク・カウジオ、ホイッスルです。フィジオールの胸が何か汚れてますね、うん、赤い何かあのインクをこぼしたような感じの模様があるんですが、今のもロッシーですね。何か深い位置にいたようにも見えましたが、これがシレア、しかし上手いですね、あと挟み込みました、はい、手で捕まえちゃいけませんね、今のはね。ちょっとね、後半両方とも意気込みばっかし走ってちょっとプレーは雑になってますね、はいはいはい、前半の方がもっとプレーは確実でしたね、はい、別の言い方しますとね、後半は両方とも密着マークを始めてるんで、はい、安心っていうとおかしいです。確実にボールが取れない、いいパス出たですね、はい、さあどうかな、かわして、これは決まりでしょうね、素晴らしい、もしですね、あれだけ落ち着いてね、ボールを止めてキーパー出てくるの見て蹴られちゃ終わりですね、はい、カウジオからのスルーパスが出ましてね、はい、ここでアントニオーニ、アントニオーニですね、はい、引っ掛けといて、お得意のキックですね、
実に見事でした。これからです。ディフェンダーをまずかわす、キーパーが、ね、出る。それもゆっくり見てもカーブでインフロントでサイドネットですね、はい、これもビューティフルゴールですね、これはもう素晴らしいゴールですね。まあ、前回のワールドカップの大会でワールドクラスに入りましたロッシ、本当に見事なゴールを決めました。今度はアルゼンチンの攻め、もう一回チャンスがある。あ、ホイッスルが鳴ってますね今。あ、これでペナルティーですかね。あ、PK ですね、はい、何があったんでしょうか。足を押さえたというんでしょうかね。スロービデオで見てみましょう。この場面でしょうか。ここでルーキが取るんですよね、取りますね。で折り返しますね。ルーキが折り返し、マラドーナですね、はい、行きますね、はい、あ、最後にちょっと左手が出てましたがね。手で足を掴んだというんですかね。あれでしょうか。むしろ、まあ、先週やりましたね、前半の時の方がペナルティー仕方ないという感じですね、そうですね。まあ、こういう考え方は本当はいかんのですよね、足でペナルティ1という感じがしますね前半のが 0.8 でこれが 0.2 ぐらいだね。足でペナルティ1というちょっと感じがしますね。しかしせっかくロッシがいいゴール決めた直後だけにね、ちょっとイタリアとしては納得いかんでしょうがね。まだ岡野さん1分経った後ですよ、はい、もうレフリーの決定だからしょうがないですよね、はい、こうなるとパサレラ、ダニエル・パサレラが狙います。 PK 11メートル地点にボールが置かれました。いやーゴール、何か腑に落ちないといった感じのイタリア、一方喜びますアルゼンチン。まあ、観客の方は大変ですね、これは大変です。左足で、はい、左隅を狙いますね。どうしようもないですね、あそこは入れられちゃうね。そうですね、これで2対2の同点になりました。いやしかし驚きました。何か場内騒然としてますね、ローマのオリンピックスタジアム騒然としています。納得できないという、まあ、ファンが多いでしょう。そうですね、今のはちょっと納得できないと思います、まあ、レフリーが一番近いんですから ね、レフリーの判定に従う以外にはありませんがね、はい、画面で見た感じではちょっとわからないです ね。同点ゴールです。2対2、おー、観客が立ち上がります。あれ、観客席の前に横にバーがありますがね、はい、ちょっと見るとすぐトラックに近いようですが、ね、はい、あそこちゃんと溝があるんですよ、はい、この競技場は、はい、ですから入れないんですね、長に、はいはい、飛び込もうとしますと深い掘り割りがあるんですね、はい、あります。アルデリは前半のあれで左手首を交代してますね、はい、これはルーケでしょうかね。8番のマルコ・タルデリは左の手首にマンデージ巻いてます。固定したようです。今の場面なんですが、後ろから行ってかけてますね、はい、足首に、はい、ルーケでしょう ね、ああいう体勢から入ってます、はい。まあ、イタリア語とスペイン語は似てますんでね、はい、同系列の言葉だから、はい、話は分かるでしょうね、お互いに、はい、いい位置にボールが出ました。タッチを割っています。ベッテナはボールを置いてそのままゴール前の方に進んでいきました。3番のカブリーニ、スローインです。カブリーニ繰り返してクロスを入れます。パウロ・ロッシが突っ込みましたがダメです。4番のオルギン、歌が出てきました。ローマのオリンピックスタジアム、こういうのいい人が多いですからね、はい、
そうですね、こういう合唱を聞いてても本当に奥から聞いてるみたいな感じになっちゃうぐらい、そうですね、声のいい人が多いですよ、かつては五十嵐清さんがイタリア行くと何万人という素晴らしいテノールがいくらでもいるんだと言ってましたよ ね、 そうですね。8番のタルデリ、いい展開しましたね、素晴らしい展開です。ジェンティール、イタリアのジェンティールが前へ叩きます。7番のフランク・カウジオ、カウジオのドリブル、ホイッスルが鳴りましたね、鳴ってます、はい、あのカウジオの足を引っ掛けたと言ってますか、そうですね、はい、アントニオーニがボールをプレースします。レオポルド・ルーケも戻ります。9番フランク・カウジオがボールをしっかり抑えます。4番がオリアリ、地中海ブルーのユニフォームがイタリア、すごいですね、イタリア、イタリアの大合唱ですね、耳をつんざくような大歓声、壁がちょっと動きました、レフリーが位置を直します、戻して、あーチップキックでのロブですがダメです。しかしボールはまだイタリア、高くボールを上げました、あった出てないんですよ、出てますね、今のは完全に出てます、柔らかいですね、しかしタッチが、あーっと惜しいところです。見てますね、相手が飛び込んでくる、はい、ボールを動かすそのタイミングが実にうまいんですね、ですからそれほどね見た目に派手なフェイントじゃないんですがね、はい、相手が入ってくるのと違ったタイミングがスッと出ると抜けてると、はい、こういうところにねやはりその研ぎ澄まされたドリブルというよりもね相手を抜くタイミングの感覚を知ってますね、そのあたりというのは岡田さん、まあ、先天的なものかあるいはあの体的動作を数多くする中で時間をかければ覚えられるもの両方ですね、両方、はい、やっぱり先天的にある感覚を持ってないといけませんしね、はい、それをやっぱり磨かなきゃいけませんね、今のコントロールのバレンシア実に見事ですよね、リバウンドが体の方へ当たってきたという感じのスタッとコントロールするんですね、ただ今見てますとね、はい、やはりアルゼンチンの中盤球界にあるバルバスとマラドーナの2人がねやっぱり若さが出てますね、はい、そうですか、はい、パスがちょっと正確さが足んないですね、ですからせっかく取ったボール敵に取られますね、コンビを組んでからこういう若い選手初めてでしょうから ね、 そうですね、なかなかやりにくいんでしょうね、はい、まあ聞くところによりますと10番のマラドーナにしても非常にあの16歳ぐらいから、まあ、神童と言われたんだそうですけれども、メロッティ監督があまり早いうちからそうしたものに連れ出して潰してしまっては何もならないということでしばらく取っておいたんだという話を聞きましたがね、ああそうですか、はい、ですからこれからは国際舞台で登場する機会がかなり増えるのではないかと思います。まあ、世界のサッカーのジャーナリストというのはすぐまあスタープレイヤーにしかも新しいプレイヤーに飛び込んでいくという傾向があるんですが、アメリカの雑誌などを見ましてもアメリカでもこのマラドーナの評価というのはかなり高くて、今は今までのルーケとかですね、あるいはテンペスとかバレンシア、あるいはあのパサレラといったプレイヤーよりも一番すごいのがマラドーナで一番高いんだろうということを書いてましたがね、まあ、アメリカのあれは分からんですからね、そうですね、まあ、それにしましても岡野さん、本当に私いつも伺うんですが、世界のサッカー界というのは若いプレイヤーがどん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 出てきますね、そうですね、層が厚いですね、そうですね、
後半に入りましてかなり荒くなりました。アルゼンチンも初めから追い込んできますよ ね, そうですね、はい、ですからどうしてもコントロールに余裕がないんでちょっとしたパスの誤差が出てきますね、はい、そこをみんなもうどんどん狙ってきてる感じで非常に守備の意味で積極性が後半のが出てますね。アントニオ・カブリーニ20歳です。ゴール前のヘッドはなかなか依然チームも強いです。イタリアの方はベッテガという巨峰がいるんですがね、ちょっと冴えませんね、今日のベッテガは ね, ね。カブリーニ4番のオリアリ、いいドリブルです。カブリーニ中央へ、チャンスができるかな、あっとやられたのはアントニオニですか。そうですね、そうですね、アントニオニがやられました。3番のカブリーニ、そして4番のオリアリ、この2人が組み立てて中央に出したところ、足元を払われました。バルマスですね。バルマスですか悪いこともやりますねフランコ・カウジオ、非常非常は全試合にアルゼンチンワールドカップでは出場した6人の選手のうちの1人です。フリーキック真ん中に出してシュート、アウトだな。ゴールは実を結びません。ゲームは後半残り時間があと15分ぐらいです。観衆のざわめきが時間の経過とともに大きくなってきます。得点は2対2、アントニオンハンドということですね。そうですね、ちょっと体を傾けてトラップしたんですがね、はい、角度から見ると手で落としたように見えるんでしょうね。そうですね、笛が鳴りました。まあホームのイタリア、世界チャンピオンをなんとか破りたいというところでしょう。非常に積極的です。切れ込んで、あっと惜しいところでした。ファブリーニでしょうかね。最後センタリングしたのはロッシですね。ロッシですか、はい、ロッシが、あ、ロッシです。ファブリーニ、ファブリーニですかね。フランコ・カウジオが突っ込みましたがキーパーを落としません。ファブリーニですね。ファブリーニですか、はい、切り替えてちょっとねこのセンタリングが最初からファブリーニの場合腰が入らないんですよね、そうですね、今一つ切れないという感じですね、はい、もうちょっとね、はい、ホルケ・オルジン4番叩いて入れます。いいプレーですね。最後はこちらのタッチラインを割ったようです。ジェンティーリがボールを入れました。シレアがロブを上げてゴール前。しかしアルゼンチンバック本当にあの両チームともそうなんですがガンガン行きますね、余裕を持って持たせません。あの今のような狭いところじゃちょっと無理ですね、ちょっとね両方ともね、申し上げたようにこう割と密着マークを激しくやってまして、はい、それが割と狭い地域でボール展開が今行われてますんでね、ご覧になって分かるように非常に画面に大勢の人が入ってきてますよ ね, そうですね。ですからパス1本通してもね、はい、全体の展開としてはこういう裏に出ない限りはいい形が生まれないでしょう ね, うね。間に合いました。オリアリでしょうか、中を見ています。オリアリがセンタリングをしましたがダメです。まだ戻ってきたですね、イタリア、アントニオにクロスを入れて、あっとちょっとこれは深い、
バックに当たったですね。当たってコースが変わったですね、はい、今は。あ、カウンターアタックかな。アルゼンチンダメです。バックがちょっと残ってますからね、はい。なかなか突破口が開けません。そうです、アルゼンチンの方は8番のバルバスが引っ込みまして、ワールドカップでも登場していましたがミゲル・オビエドが出てきました。背番号は17番です。3番のカブリーニ、戻してコロバティ、ちょっと守備固めでしょうね、アルゼンチンはね、はい、アントニオリ、どうだろう。押し込んでますね、うん、やっシュート惜しいですね。若干のアントニオに、むしろ今足に敵髪型がちょっと分かりませんでしたがね、はい、足に当たってコースが変わってキーパーの正面むしろ行ったですね、ーロシに当たったような感じがしますね、はい、最後にはイタリアの攻めです。フランク・カウジオ、いいドリブルですね、この人のもね、本当にボールが持てます。あっと惜しい、んレッテが足を上げましたか、はい、高く上げたということですね、はい、レフェリーのフィッスル、ポルトガルですからね、はい、やはり割とこう足を上げるの嫌うレフェリーですね、なるほど、はい、右へ展開します。変わったオビエド、うん、これミスでした ね、 ね、こちらがタッチです。ジェンティーレがボールを入れる。6番のガエタのシレア、キーパーのディーノゾフに戻します。もう1回です。シレア右に叩く。タルデリカ、ユニフォームずいぶん汚れましたね、タルデリカ、また戻します。ちょっと攻め手がないですね、そうですね、しょうがないロングキックでしょうね。せっかく押し込んでいいリズムが生まれたかったんですが、んこれはならないんでしょうか。ならないでしょうね、今のはね、なりませんか、はい、はい、アルゼンチンの方も確かに岡田さんがしていくのであまり積極的にいかないですね。これからどうしますか。おっとタックされた、カウジオでしょう。ドリブルからパロロシ、いやー今度はアルゼンチンの攻めだ。ルーケですか今、あこれはルーケですね、そうですね、これはタッチです。両チームともに決定的な形がちょっと作れません。寄せが早いですね、早いですね。おっと足上げましたがフィッスルはなりません。おっとこれがマラドーナ、ボールはかなり持てる人のようですね。165センチです。18歳、後ろから来たオルギン、右へ展開してオビエド、そしてマラドーナ、徹底的に左足ワンツーリターンかな、まあ、ダメです。オルギンから今度は左サイドへ展開します。マルバスでしょ、あ違いますね、7番のレネ・オースマン、非常に難しい局面になりました。このパスが通って左へ展開、
いや綺麗ですね、この辺りは4番のオリアリ、足も速いオリアリ、折り返して、あ、取れない、ラストパスが通りました。コーナーでしょうね、決まったかなという感じがしましたかね、今のは俊足のオリアリ。飛び込んだのはロッシですか、はい、飛び込んだのはロッシですね。フランク・カウジオ、もう一回、あ、いい、あ、オフサイドかな、オフサイドですね、レフリーも瞬間指差しましたかね、はい、そして後ろにもプレイヤーがいないのかなっていうように確認をしました。パスの交換もしかし岡田さん本当に緩急自在をうまくあの局面局面で取り入れてますね、とにかくね、はい、リズムというものをどう考えて組み立てていくかということをやっぱり非常にうまいですね。そして相手がその瞬間ひょっとマークが抜けたような時にテンポがカッと速くなりましてね、裏へ入っていくと、そうですね、キーパーのゾフに戻します。キックです。いやさて、イタリアフランカウジ逆サイドを見ました。おっとここは誰もいませんが、その後ジェンティーレか、ゴール前カウジオ、シュートのチャンスはない、できなかったですね、オフサイドですね、これはオフサイドです、2人オフサイドになったんですね。やはりカウディは最初にあれちょっと右に外してもそのままシュート狙いたいところだったですがね、はい、いいパスもアントニオニから来たんですが ね、アントニオニは明日パスは非常にうまいです ね、これです、抜けてんですからね、ちょっとボールが弱いからカバーに来てますがね、ここで狙いたかったですよ、ですね、でトラップが大きかったためにシュートの角度なくなっちゃったですね、はい、ですからね、ああいうゴール前なんかっていうのはもう最初にボールを置く位置っていうのが決めちゃうんですよ、はい、それが大きければねやはりシュートができないし、はい、足元へ入りすぎてもシュートができない、はい、最初のワンタッチでボールをどこに置くかで実は次のプレーが決まってきちゃうんですね、はい、ですから一番大事な局面できちっと自分が思った位置にコントロールできればシュートできるわけですね、はい、そうです、うん、激しくなってきました。本当に間を置きませんよ ね、相手プレイヤーとの間に間を置きません、すごいですね、もう自分で狙ったら、ね、飛んでいきますね、最後まであの本当に責任を持って突っ込んでいくんですね、はい、ですからマンツーマンじゃなしにもう自分でこのコースは消したと思ってそれが真後ろに流れたらもうそのスピードで次の人まで追い込んでいきますからね、ああいったところの判断というのが彼らの場合は非常にいいですね、はい、そういう面ではあの判断がボケてないわけですね、そうです、あ非常に、ね、流動的なんですよ、はい、いい意味でその弾力性のある判断ができるわけですね、はい、そうした判断が狂いますと守りにとっても大きな穴が開きますし攻めても得点にはなりませんしね、はい、また一人プレイヤーが倒れました。残り時間があまりありません。ホロバティでしょうか、腕を抱えていましたが立ち上がりました。マラドーナ、あー大事なところですね、カウジは懸命に追います。今日は気合入ってますね、カウジはもう一回右のオープンスペースからのセンタイングぶつけたですね、ぶつけましたね、コーナーキック、角度もないから相手にぶつけて時間もありませんので、ねすごい拍手ですよ、ね、そうですね、はい、すごい拍手です。ショートコーナー、ちょっともったいないですね、いかないですね、アントニオですか、そうですね、はい、そうですね、
もうちょっと足がやっぱりカウジョみたいにキュキュッというね肝心のところですからね、はい、ある角度のあるプレーをしてほしいですね。漠然と流れたプレーがいい時もありますが、ね、やはりピシッとした角度のあるプレーをすべき時もありますね。おーあーっと危ないですね。直接狙った感じですね、もちろんこれはあのキーパーが持ったまま入ってしまってもオンゴールですね。そうです、ゴールインですね。ボールが入ればもうとにかくゴールです。はい、オビエド戻します。オルギン中央です。イジャベルデ残り時間が刻一刻となくなります。マラドーナのスルーパスでしょうか。おっと一人倒れましたね、オーセマンだと思いますよ ね、そうですね、感じとすればオーセマンのようです。あそこら辺のポジションでストッキングを下ろしているのは大体オーセマンですから ね、はい、オーセマンというのは早くから下ろしちゃうんですね、はい、後ろの方で下ろすのはパランティーニですね、はい、癖ですね一つ。しかしあのスネフテをしないで怖くないんですか。やっぱりスネアって本当はした方がいいんですかね。あ、まあ、私は実は選手の時はやらなかったですかね。そうですか、はい、嫌いでしたね。あ、私も割とあのストッキングを下ろしてるの好きで逆に怒られましたがね。オーセマンですね。そうですね、やっぱりオーセマンです。やはりしかし岡野さん、スネアを当てないというか下ろす方が危険は多いですね。そりゃそうですね、はい、アントニオにはもらってますね本当ですね、敵にしようってわけですね、もうほとんど残り時間はありません。あ、オーセマンちょっと痛そうですね、肩のようですね。そうですね、肩を倒れた時にちょっと打ち方が悪かったんでしょうね、はい、もうワンプレーでしょう。時間はほとんどありません。中を見ています。マラドーナかな、右足だからシュートは狙えないですね。ませんね、右サイドへボールを送ったところで左サイドに送ったところでホイッスル。アテンシオンですね、イタリアの監督、いかがでした。いや、やはりねこのレベルになると、はい、パスといいシュートといい、あるいはドリブル、はい、なかなかうまいですね。非常に素晴らしいゲームだったと思いますね。今週はアルゼンチン代表チームのヨーロッパツアーの第2戦対イタリア戦をご覧いただきました。岡野慎一郎さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。